3年ぶりの花火大会でございます。第43回の上野の里の夏祭りでございますが、本当に皆様方もこのコロナ禍でいろいろな行事が半減されていることは承知をしておるところでございます。先ほどの王様に早くコロナがなくなってほしいなとみんな思っているのではなかろうかなと思っているところでございます。この商工会が担うこの花火大会でございますが、商工会の会員は今630名を数える各社で構成されておりますが、この花火大会各区30区の応援もいただいており、また大勢の皆様方のご協賛をいただき、盛快に開催できますこと、この場をお借りいたしまして心から感謝と御礼を申し上げるところでございます。早くコロナが収束し、新しい時代の新しい出会いを皆様も望んでいるかと思いますが、今日は素晴らしい花火を、小畑花火店の花火を是が非でも皆様方の目また脳裏に焼き付けて楽しんでいただくことを心からお願いを申し上げながら花火大会のご挨拶とさせていただきます。本日はよろしくお願い申し上げます。ありがとうございました。ありがとうございました。よっ
れでは続いての花火ですが、続いては大スターマイン再起の花束です。どうぞ空を見上げてください。すごい音。怖い。
すごいやつだ。すごいね。さあ、さまざまな花火お楽しみいただいております。今ですね、4号玉、7号玉によります複合打ち、そして片物も入りましたが、5号玉、8号玉、10号玉と上がりました。そして最後にですね、素晴らしい花火上がりました。歓声もね、上がってきておりましたが、最後に見ていただいた花火が内閣総理大臣受賞作品であります10号玉、里山の忘れ書きという作品でした。宝石です。どうぞ空を見上げてください。甘い。西への宝石。
さあ大スターマインの古の鉱石からさまざまな大きさの花火、最後に打ち上がった大きな花火、あれ皆さん何号だと思いますか？一番最後に上がったあの花火が10号ということです。どの花火が何号サイズかちょっと予想しながら見てみるのも楽しいかもしれませんね。大きさバラバラで上がりますので、どうぞこの後も引き続きお楽しみください。